何やつだ。俺は天下のフライボー徳田新之助だ。何？上様じゃ、上様じゃ。勘定奉行根岸但馬のその公金を横領し銀脈森右京を殺害し、その罪をかぶせこともあろう。神聖なる学問所に金子を隠し置くとは吉宗断じて許さんぞ。許さぬとあらばいかがなさるので。やれやれ弔いの歌を聴かせてやろう。